あ、社長だ、社長。社長。どうしました？あ、了解です、了解です。おさむさん来てるって噂聞いたぞ。ちょっとおさむさん、いいよ。これ、プリスの音。おさむさん、マジさ、俺が大会出たらさ、うん、俺以上に真剣になってくれるけん。もう、やっぱね、勝負しよう、やっぱ。あ、おさむさんや俺の心の師匠やけん。おはようございます。おさむさん大会の時、うん、俺以上に真剣にいつもなってくれて、その後も LINE でこうなったとか言っつ、それはね上手。おしょ、やっぱこれや。作ってね。はい。言われずとも。お湯を貸してくださいよ。お湯貸して。お湯入る？お。ちょっと。集合！元気。こっちにもスターがおった。昨日のファーみたいな。ちょっと出血を取りたいと思います。川添さん、よろしくお願いします。で、前回来てくれた人、山田さん、うわ重松さん。はい、お願いします。松崎さん、お願いします。看護師上山さん、お願いします。じゃあ送迎をするので、うん、随時ハイエースト田中さんがなんかあっちにおるけど、あ、田中さん、はい、稲又さん、お願いします。お願いします。送迎を行いますので洗面器はなかったけど持ってきた本気や絶対あるやつPKC はお風呂入らんばいかんけん、 PKC 絶対お風呂セット持ってくるっていう社長から誘われたのが、今日佐賀にお風呂入るけどいかん騙されたらじゃああと最後のコースで乗り込んしようって言って作ったコースあるでしょ、うんうんうん、俺運転しようって思ったけど社長が一番若いもんね、一番気合入ったもん、やっぱそういうことだなと、うん、社長もいつも言うじゃないですか、もっとなんかもっと走れみたいな、やれるとこはどこでもやれみたいな、やっぱ言うだけあって一番なんかすごい勢いでスピンしたり踏んだり、でもあれが必要ですよね、なんか毎回同じことしてて面白くないですかね、なんか発見がないとか、あの僕の皆さん集合願います。稲葉さん、はい、稲葉さん集合って集合お願いします。稲葉さんの挨拶の一件ね、朝一発目はなおはようございます。おはようございます。今回もいっぱい来てください、ありがとうございました。なんと400名の中の選ばれし精鋭です、うん、こんな大変な作業なのに ありがたいです。ちなみに前回も来てくれてあんなにきつい思いしたのに、うん、また来てくれた人もありがとうございま す、ね、前回も来た人、すごいな、気合いよ、もう気合い、ヒロテルも前回来てくれたと、ありがとうで、なんかグッズ的なものは作って送ろうと思うので、また後日に作ります。で、今日の作業はあそこの山、うん、皆さん前回動画見てくれたから応募したもんねあの山をとにかくなくしたいって目標です、はい、なので上舞台と真ん中下3箇所に分かれてやるので、どうしよう、真ん中行く人、おっ、ナイス看護師真ん中、クラちゃんも真ん中じゃないですか、クラちゃん真ん中行きます、真ん中、あ、いいですか、はい、じゃあちょっと舞台を決めよう、うん、この間何人ぐらいやったっけ、いや、全部ちょうどいいぐらいやったよ、うん、5人、あと2人ぐらい、あ、じゃあお願いします。おで、真ん中リーダー宗男くん、はい、真ん中リーダー、はい、
真ん中リーダーやばいやつが頼りないみたいな。イクラちゃんと3人とこっち3人聞いてる。はいはい、ここクラちゃん、こちら3人、こちら3名、真ん中、はい、あなたリーダー。じゃあもう準備向かってください。はい、行きましょう。じゃあ一番下リーダー、徳ちゃん。一番寂しいところ。だって動画にもほとんど映られたもんね。地獄の一番下行きます。一番下はね、めちゃくちゃ寂しい。でも1台足りないんでしょ、車が。あ、本当やね。なんとかって言うと。ヒロミさん一番下やろ。捕まえたら。効率が悪くなる。そうね、確かに。1台ならない。ヒロミさんの軽トラの下に行こうかっていう。これ前4台。あ、いやいや、大丈夫。ここが1台で、下が2台で多分ちょうどいい感じ。一番下、一番寂しいところに行く人。結構。じゃあ、来てください。ここは寂しいですよ。ちょっと多いですね。3人来てもらって、そこ、お二人、一番上舞台に行きました。一番寂しいところなんで。じゃあ、3人来てもらって。一番賑やかなとこは？いや、あと1人。誰かいるかな。一人で来た人、清水さん見つけた。清水さん見つけた。一番この間きつかったんですか。地獄を知ってる。そんな。でも2連続あればかわいそうだ。清水さん上にいます。言ってくれるんですか。ありがとうございます。じゃあ清水さんもあずさこの精鋭で、はい、一番下お願いします。よろしくお願いします。じゃあまずハイエースで下まで行く、はいはい、じゃあハイエースの方へお願いします。で、あと様子見ながらちょっと人数調整しましょう、はい、結構いますよまだ、うん、本当 やばい。でも土のうに詰めまくるのもありと思う。そうか、そっか。土のうにいっぱい詰めた状態で置いといてもいいけん。それでは残りの皆さん、あの山をやっつけに行きましょう。今回もドリフト舞台やる気満々だぞこれ。前より勝てって言って。雨でちょっとあれしたのかな。やばい、もう朝一からパワハラが始まっております。コミュニケーション。パワハラ面白いなと思って編集してたんですけど、全く使えないぐらいのパワハラ。使えないレベルのパワハラだったんで。パワハラ、いや、愛情です。愛情なら使おうか今日。さっきもまず携帯取り上げて砂の山にズンって出して。皆さん、すいません、土のう袋はもうほんと少ない量を入れた方がより早いので、うん、半分以下ぐらいの気持ちで、あ、まあ、そこにあるやつぐらいですね。詰めると重すぎて、結構遅くなるんで、うん、片手で持てる程度の量にしましょう。この間やった感じ、なんか6杯スコップで入れたらちょうどよかった。はいよ、はいよ。予定役でいい。限界。早くないですか。もう限界ですか。広げるはもう限界。いつでも限界。今ギリギリで一人で。ヒロテルさんの帽子なんか珍しいな。キャップ。でも大谷翔平選手も応援してくれ。はい。やる。これでも重いな。はいかな、まだいかな。もうこんくらいで大丈夫です。はい、かる。宮崎ダンプで。よし、急制御。ミッドシップエンジンの急制御。四駆ですか。これ FF かな。 FF なんですか。分かんないです、大変じゃんで。デフレックスの時やん。うぃ、最近の若者は知らんまってんが、シガーライターのついときやん。なんで。なんでシガーライターのついときやん。ついとらんすか全部。え、最近の子知らんじゃないですか。そうなんですか。うん、最近ないっすよ。ただこれが壊れてらんないよ、困ってですね。2、3分またこうカチャッとなって、うん、それシガーライターって言うんだ。シガーライターって言うんですか。
分からんです。お願いします。はい。OK。 はい、はい、なんかボロい音した。真面目にやれ。真面目にやらして。足の入れ方が分かってきた総長。じゃあちょっと見せてください、腰の入れ方。いやいやいや、嘘です。はい、乗り方が。そうなんです。すみません、言い過ぎました。言い過ぎました。これこれってるって。じゃあやって。今日も長靴と見せかけてやもんね。長靴。これあのおしゃれ長靴なんですよ。おしゃれ。だけじゃない。今はそうやって言うね。おしゃれ長靴。これと交代しましょうか。元気な靴。ああ、じゃあいいっす。でも、でもなんか用事があって昼までらしいんで、やっぱきついとこしてもらった方が。用事があって昼までやって。なら、もうそれはもうやらんと。なら、なら、うん、めっちゃ小池徹平に似たんさっすよ。見てないっす。完全に九州の小池徹平。どうします、小池徹平さんが九州出身やったら。第2の九州の小池徹平。もう訳わからなくなって。逆に小池徹平が土のう袋持ってる。レアいよ。はいよ。ここの年齢層高いですよ。ここのコンビ。はいよ。元気いっぱいだぞ。でも一番元気かもしれない。はいよ。はいよ。頑張れ、おさむさん。待ってますよ。さっきミニストップでお酒ば一杯飲んできた。マジで。もう、もう、はい、接種済みやった。今んとこ何回も聞かれたでしょうけど、これなんて読むんですか。これブンブンレーシング。ブンブンレーシング。はい、3回ぐらいしか聞かれてない。3回も聞かれてたよね。さっきミニストップで。ブンブンレーシングらしい。強いなやっぱり。畑さんもここに手から拭いてもらっていいですか。稲葉さんがすぐサボるので。手からしたって、稲葉さん。手からしかって、かわいそうか。ちょっとかわいそう、手からしかまで言われてきたか。稲葉さん手からしかって。手からしかか。じゃあおいちゃん、黙っとくんが、はい、はい。いやーバディー早く。今日も元気ね、稲葉さん。今日も元気行こう。さっきまで休んどったもんね。そういう件元気とね。あー、さてさて、さて、せいぜい。そのまんま、それ下に行ってくれ。俺がここやる。じゃあ下の状況も見に行きますか。あ、カメラが来たら声出し始めた。思った。小麦あるよね。そういうとこね、あるよね。4よ、まだ。このくらいかな。いい、行きます。じゃあちょっと真ん中舞台場見に行こうかな。今日は終わりそうやね。前回半分になった件が半分以上いってんじゃない。ほらすごいスピードで、どのもすごいできてる。やばい。前回のでちょっと本当効率化されてるけね。しかも15人増えてるけどね、この間より。うわ、くっさ、クラチの匂い。あ、これこれ、クラで匂いしたらこうなる。よし、よいしょ。左パンクしそうやね。パンク？なんか左に後ろおかしい。やっぱ、じゃあそうだ、さっき話しました。確かにめっちゃへこんで乗せすぎ。あ、いや、乗せすぎやな。あと1台運べるなら相当きついけど早い。向こう？さあ、ここは人力で行くしかない。人力でこうやって、はい。
全く同じポジションに、うん、あの前回の看護師がおるんで、ね、クラちゃんも、クラちゃんも全く一緒の ちなみにあんだけめちゃくちゃやったクラちゃん、うん、筋肉痛になってない。マジっすか？俺と同い年よ。俺手握れんくなったけど前回橋がね本当にめちゃめちゃ危ないから、この軽トラのまんま行ったらワンチャン落ちる可能性なわけですね。そういうことで、うん、ユンボとか入れたらとか橋の補強入れたらとかね。運んで乗せて、よし、ここのリーダー券ね、リーダー券ね。結構乗っけてきた、うん、あ、次来たよ。はい、ジョナス、ジョナス、ナイス。もう一台欲しいですね。そうですね。泣かすか、もう一台。もう一台、あの先週のバンは誰が使えるんですか。あれジンが乗ってた。あ、ジンが乗ってた。しょうがない、それはしょうがない。砂まみれのまま乗ってたのかな。さあ来ましたよ、次。ワイパーは動かさんで感じよ、ワイパーはいらん、みんなそこでワイパーはいらんけん。よいしょ、大体ワイパー回しようってバカにしよったですよ。大体ワイパーの回しようってバカにしよったですよ。あれやろー、ヒロテルさんがね、大体そんなことやろって思いま上もどんどん溜まっていきそうですね、これやったら。うん。滑るよ。一昨日のが抜けとらんかったですね。楽しそう。四駆めちゃくちゃいいな。じゃあ、はい、前回も日の目を浴びなかった、はい、一番下に取材に行きます。はい、最初の方に。はい、登りません。フルタイム4区フルタイムで、前回もちょっとだけしか日の目を浴びずに終わっていった徳ちゃん清水さん。お、ここね、取材に。おお、でも、うん、めっちゃこっちに山ができてる。いいね、丸一日。でも丸一日にやったのも含めてあれか、ちょっとは悲しくなるね。あ、でもいや、いや、すごいすごい、あ、すごいすごい。はい、シェルド、はい、ダンボッケヒルクルさんのがただ持ち上がらずですよ。いいって言うだけで。ちょっと待って、畑くん来て、はい、なんかすごい通路が出てる。運んでいく通路が、なんか人間の知恵が。こうやってピラミッドができていっちゃったこうやって置けばいい、うん、すごいね。なんかすごいぞ。でも元あった山は本当こんぐらいの規模感やったですね、上。いや、もともと何もなかったっけね、あの先週から言うと。すごいね、ここの通路が面白い、うん、思わずそこ渡りたくなるもん。あ、はい、あ、頑張れ、頑張れ、頑張って、頑張って、よーし、わー、楽ができるぞ、うぇーい、笑顔できた、笑顔で、はい、さあ、宗男さん、ダンプで下ろして、ダンプで、宗男さん、ウィーン、動かんす、はい、ヒロテルさんとよりボロかね。ちょっと高井さんに改造してもらおうかな。社長に500馬力にしてもらって、そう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 、高井さんにダンプにしてもらう、ダンプにしてもらう。サンバダンプの中にね、種類のあってですね、ハイジットとかあるけどね、はい、でも半分ぐらいザワーって下ろせるだけでね、やっぱ楽ね。
投げれなくラッキーがたまにあるんだラッキー軽いやつがこれとかラッキーやろ、ラッキーラッキーめっちゃ飛んでっけ次来たよ、次今の音は何やくほーん出てくるヒロテレさんは無音はいよし、はい、じゃあちょっと上戻るかな、俺も。はい、休憩してください。じゃあここもぼちぼち頑張ってくださいね。ご視聴ありがとうございます。ありがとうございます。釣岡プロデュースの海鮮丼屋、ゴルフスタジオを営業しております。海鮮丼屋は吉野ヶ里遺跡公園前、ゴルフスタジオは釣岡ハウスの横で営業しております。ぜひお越しください。高評価、チャンネル登録もよろしくお願いします。